今回はボクシングの防御動作であるウィービングとダッキングを取り入れたコリオグラフィーをご紹介いたします。ウィービング、ダッキングは下半身を使って行うボクシングの防御動作です。下半身のシェイプアップに有効です。まず股関節、膝、足首を使います。下にしゃがみます。左にひねりながら起き上がりましょう。そのまま下にしゃがんで右にひねりながら起き上がります。次は相手ボクサーを想定して避けてみます。相手ボクサーがストレートを打ちますので、それを避けてみましょう。1、2、ワンツーフックの3連打。ワンツーのさらに奥を狙ってフック伸ばしていきましょう。肘を持ち上げて横から狙います。せーの。はい、では今度は右のフックをゆっくり1、2、3、リズムを取ります。今度は右手にチェンジです。ストレートと同じように腰のジャブを足していきましょう。ジャブからフッ、打って受けて、アッパージャブで構える、もう一度チュフッ、アッパージャブ、右のダッキングを立ちます。ジャブ打って避けて、アッパー